東京都町田市来ております。金曜日の妻たち3のロケ地巡りの、駅前のねロケ地をちょっとね回りたいと思っております。まずはですね第1話の一番最初のシーンですね。ここ思いっきりね、駅が映ってますよね。でドラマではそのままね右にこう映っていくアングルあるんですよね。で右の方がおそらくね、原町田大通りになるわけですね。というわけで実際奥ねここの目の前なんですけど、ここに町田駅ありますよね。ですからこの駅がここをそのままねここですね、ここが思いっきり、ね、ドラマで出てくるわけですね。でこのままずっと右の方にアングルは行きまして、ここにね原町田大通りが目の前にあるわけですね。ちょうどねここに東急ありますので、ここのね連絡通路も同じようにありますからね。でこの先にですね噴水広場と呼ばれるね場所があったんですよね。で奥の方にね東南デパート見えますよね。この場所がですね今どうなってるかと言いますと、はい、ちょっとね横の方から撮ってみますね。そうするとねこんな感じにね映ってるんですよね。この広場がどうでしょうか。この奥の方にね、東南デパートとかがあって、ここの下にねこのね噴水の広場あったんですね。この場面は第6話でねノロがね歩いてるシーンもありまして、そこがですねこの噴水のモニュメントがねちょうどこの辺にあるんですよね。で右のねこの東急百貨店の右のこの入り口の部分1階のそれがねここなんですよ。ですからこの右の階段とこのね坂道ですね、ここはねおそらく当時のままなんですよね。第6話でですね藤森がねこう電話してるシーンありますね。ここの奥にですねこのねモニュメント見えますよね。ですから藤森が電話してたのはこの下っていうことになるんですよね。はい、どうでしょうか。そしてですねここの場所はですね最終話であのねノロとね藤森がお別れしたシーンもこのね広場なんですよね。ここにね噴水のねモニュメントありますよ。ですからここに噴水のモニュメントがあったとすると、2人が立ってたのは多分ねこの辺だと思うんですよね。どうでしょうか。まあねこんな感じでねもうここはねびっくりするくらい変わってますよね。はい、ちょっとね実際下に行ってもう一回確認してみます。はい、ただいまね歩道の方に降りてきたんですけど、やっぱりねここをね歩いてるので間違いないですね。右の方にねこの東急ストアがこうありますよね。だからこの部分がね同じなんですよね。なのでこう考えるとこのモニュメントがあったのはちょうどねこの辺ということになるんですよね。どうでしょう、僕も間違いないと思いますよ。藤森がね電話してた場所はこのアングルから言うとおそらくこの先の方に電話ボックスがあったのではないかと思いますね。ここどうでしょうか。ここの広場のシーンはですね最終話で藤森とノロがねお別れのシーンもありまして、同じくねこの辺にねモニュメントがあったと思いますね。ですから多分この辺りでね、2人がね話してたと思われるんですよね。はい、そしてねこのね最後のシーンなんですけど、藤森がね最初ねじゃって言うんですよね。その後ねなんとね沈黙が続くんですよね。その沈黙の時間がなんと42秒なんですよ。いやーびっくりですよね。はい、でね結局ここで2人が別れて、藤森は多分この先をずっと走っていくと思うんですよね。それをしばらくねぼーっと見てたんですけど、その後ですねノロがねここ必死に追いかけていくシーンがありましたね。はい、改めてねここの今原町田大通り見てるんですけど、ここにね本当に東南デパートとかあったんですね。これね次はですねドラマでよく出てきたこのルシネマ、ここのあった場所がですねこの先行ったところのこの左のこのビルのところらしいんですよね。ちょっとね今からねそこ行ってみたいと思います。はい、そのねルシネマがあったあえたビルなんですけど、今ねこのビルなんですよね。まあおそらくですね、まあ入り口があったのはここの左の方だと思いますね。ですね。はい、これがね今あえたビルで、ここにまあ僕の勘ですけどここにね
ルシネマがあったのではないかと思いますね。どうでしょうか。ちょっとね、場所は微妙なんですけど、第1話でですね、ここのルシネマ前の道が映し出されるシーンがありまして、そこがですね、おそらくここの道だと思うんですよね。どうでしょうか。でそのままドラマではね、右の方にアングルが映るんですけど、実際もね、同じようにしてみますと、こうあったのがここの右の方にアングルが回る。ですからね、ここですよね、ここにね、ルシネマがあったのではないかとね、僕は思いますね。どうでしょうか。ちょっとね、ルシネマあったのはね、微妙なんですけどね、場所がね、もしかしたらこのパチンコ店とかこの辺だったのかなとも思うんですけど、まあね、詳しいことわかる方いましたら、ぜひともね、コメントください。はい、はい、次はですね、第6話と第3話ですかね、2人がね、こう待ち合わせたこの本屋がね、キサビ堂という本屋でございまして、実はね、その本屋がですね、38年経った今もね、存在するわけですよね。その本屋が、はい、このキサビ堂、ここでございます。はい、6話でもね、ノロがここ入っていくシーンありますからね、ちょうどこのね、茶色のね、このレンガの部分同じですからね。はい、こんな感じです。さらには最終話でですね、ここからね、入っていくね、ノロがございますからね、このね、部分一緒ですからね。はい、どうでしょうか。はい、久々堂商店のね、中からね、入り口を映したこのアングルなんですけど、奥の方にですね、この花壇のこの部分がね、出てくるんですよね。ちょうどね、この部分ですよね。はい、というわけです。やっぱね、入り口はね、やっぱね、ここの入り口で間違いないですね。はい、この久々堂のちょっと中確認しますと、ここのね、ドラマと同じような入り口がここにあって、ここの方にね、お勘定があるんですよね。なのでちょっと2人がいたのは多分この辺かなと思うんですけどね。どうでしょうか。はい、次はですね、第8話で、藤森とノロがね、買い物してたこの仲見世商店街というのがね、今も健在でして、その場所がね、まさにここでございますね。はい、どうでしょう。アーケードが一緒ですね。まあ一緒と言ってもね、まあ絵が違いますけどね。というわけで、2人がね、この後ね、話をしている場所というのがありまして、ここがですね、ここのアーケード、ここにありますよね。その前のここのね、場所だと思いますね。ですからね、2人はここの場所で話してますね。あの話を、もう私はね、恋をする年じゃないのよみたいなことを言ってね、さよならって言って、この反対側のここのね、横断歩道を渡るっていう感じなんですよね。どうでしょうか。今はですね、この、プラザ町田になってますけど、まあ、ドラマ当時はこんな感じだったんでしょうかね。はい、と思いますね。でこの後ね、藤森がね、こう歩いていくシーンがありまして、おそらくここで間違いないと思いますね。この入り口の部分とかね、同じだと思います。そしてですね、藤森の後ろに見えてたこの、何でしょう、浜系っていうこのお店ですね。このお店ちょっと確認してみますと、ここにね、今仲見世商店街があって、その隣ですね。はい、どうでしょうか。見事ね、浜系ってありますからね。いやー、ここもね、今ね、これ焼き鳥屋なんですけど、今もあるんですね。ちょっとね、中見てみたいと思います。ここでね、2人がね、こう買い物してたシーンとかあるんですけど、多分ね、当時と比べるとだいぶ変わっちゃってると僕思いますね。どうでしょうか。ちょっとですね、八百屋があった場所とか具体的な場所はちょっとわかんないんですけど、おそらくね、この中で撮影されたと思いますね。あ、ここにちょうどね、魚屋さんございますね。ここで買い物してたんでしょうかね。はあ、はい、まあね、なんとも言えないね、昭和の雰囲気のね、商店街ですね。なんかすごいな。どうやらですね、ちょっと調べたところによると、この辺にね、日本一うまいカレー屋っていうのがあって、それがどうやらここっぽいんですよね。見えないですね。はい、
どうやらですね、この仲見世商店街のすぐ隣のこの飲食のところにある、まっすぐ行くとですね、カレー屋があるんですよね。ここがね、なんとね、日本一うまいカレー屋っていう話をね、なんかで見ましたね。まあ本当かどうかは分かんないんですけど、はい、そんな感じでございます。はい、次はですね、第1話でノロとおこまが映画を見た後ですね、あのこの通路を歩いてる道ありますね、ここの場所をよく見ますと東急ハンズ通路口5階って出てくるんですよね。そしてそのまま2人はですね、この5階の A の駐車場に行くわけですよね。そして入り口で出てきますと、ここのね、東急ハンズがあったのがこのね、今あるこのミーナ、このビルだと思うんですよね。この真ん中の方に通路がありまして、ここにね、ちょうどね、駐車場があるわけですよね。それでですね、駐車場のね、この端の方を見ますと、このね、螺旋状のスロープのこの出口ありますね。ここもね、ドラマでも出てきましたよね。はい、ちょっと今見てみました。いやー、ここのね、5階のこの部分か、ここがね、ロケ地になっている可能性があるので、ちょっとね、今から行ってみたいと思います。はい、今ですね、ちょっとね、5階まで登ってきました。いや、ここ一応ね、どうでしょう、青ですよ、青。 GO8 は書いてないんですけどね。ちょっと開けます。あら、ちょうど 5A、 やばい、これ一緒ですかね。ちょっと行きます。いやー、ちょっとここ同じですね、一応ね。あ、なるほどね、ここ今ね、東急ハンズでなくてミーナ連絡路5階って書いてありますかね。はい、というわけでここをね、2人が歩いてたわけですね、ここ。はい、ちょっとね、同じビルがこうないかちょっと確認したんですけど、ちょっとね、パッと見ね、もうこの辺全然変わってますね。はい、というわけで2人がここをずっと走ってきまして、ノロがこの前を通るとね、あ、一応ね、地図ありますけど、うん、どうでしょう、一緒ですね。はい、そしてね、この 5A というところを見事ここ走っていくわけでございますね。はい、こんな感じでしょうか。はい、正直ですね、ここがね、まさかね、見つかるとは思ってなかったので、今日一番驚きました、ここ。はい、そんな感じです。はい、ただいまね、この先ほどの駐車場のこの、螺旋状のね、出入り口の方に来たんですよね。ですからね、2人の乗った車はここをね、降りていくんですよね。で、ちょっと見にくいですけど、ここの下にね、ちょうどね、料金所があるんですよね。ですからね、ここを2人がね、こう車で降りていくんですけど、だからこの橋がですね、やっぱね、当時はね、なかったんですね、そう考えると。あのドラマのこの出口のこの同じアングルを撮れないかなって探したんですけど、やっぱね、ここのね、道ができてるんで無理ですね。ちょうどこの下なんですよね、しかもね、まあ、撮れるようで撮るとこんな感じ、どうでしょう、やっぱね、ここ出てる、アングルありますからね。はい、まあ、ここを撮ろうとすると多分ね、車でね、行けばね、同じアングルが撮れるかと思うんですけどね。はい、まあいいでしょう。はい、というわけでですね、今日はね、金曜の妻たち3のね、町田駅周辺のね、ロケ地紹介しました。いかがでしたでしょうか。まあね、ガラッと変わったところもあれば、まあね、当時のままというところもね、まあいろいろでしたね。はい、ちなみにね、ここの、ね、広場のあったこの部分、ここがなんとね、喫茶店になってるんですね。今気づきましたけど、入り口がここにありますからね。はい、まあそんな感じですね。ですからこの町田駅周辺もね、いろいろ散策してみると、やっぱりね、新しい建物がある一方で、古いね、昔ながらのお店なんかもね、結構いっぱいあるんですよね。ドラマ同様にですね、あのガラリと変わった場所もあれば、そのままの場所もそれなりにある、まあそんな感じじゃないでしょうかね。はい、結構ね、うまくまとまりましたね。はい、今日はこの辺で失礼します。